真横ね、うつ伏せで、これは真横のお腹で、ま、仰向け。まずこれ、まず若い、生後3ヶ月ぐらいだと思うんですよ、これも。で、胸の大きさに比較して心臓のサイズ、うん、まあ、若いと大きくなるからね、でも若干大きいかな。胸の大きさに比較して心臓のサイズ、ちょっとだけ大きいかもしれない。それとあとね、この肺、ここの黒さ加減とさ、ここの黒さ加減と違うの分かります？こっちは白いですよね。だからこれ気管支肺炎まで行ってます。ちょっとアップにしておきますね。だから右ですね。右の甲よ、後ろの方がこっちに比べる。そうやって思うとこちらもこちらに比べるとちょっと白いかな。肺の左側の肺がちょっと炎症を起こしてる。風邪でですか、これは？おそらく。風邪って鼻炎、気管炎。で先に進むと気管支炎、もっと先に行くと肺炎、気管支とか肺の炎症が起きてくるとこういう肺炎が白くなってくるから、これはちょっと要注意ですね。ただ心臓のサイズも若干、まあ、じゃあ数字で無理やり表したら普通のこう10とすると、まあ、11か12ぐらい、1割か2割ぐらい大きい。さっきの心霊図のことですからね。で今度お腹、まずお腹はね、痩せてるとすりガラス状に見えてきます。だからもうすりガラス状だから、この子の場合肝臓のサイズがどうとかこうとかこれではわからない。普通肝臓ってこういうふうにあるんですけどね。でもおそらくガスがここまで来てるからこの辺までかなとは予想はできるけど、でまあ腸管にガスが、これうんちが、硬そうなうんちが、あとガスがいっぱいで、この辺が胃なんだけど胃には何も入ってないという状況ですね。まあ、レントゲンはまとめると、ちょっと肺、左の肺やが白いと、気管支肺炎がある可能性が、心臓がちょっと大きい、まあ、これはもしかしたら先天性のものがあるかもしれない。お腹はもう体の中に体脂肪がないから、もうすりガラス状にお腹が見えてて、ガスと宿便だけが強調されていると、そんな状況。